最近はメンバーと一緒にいる時間が一番充実している気がします。なんか僕邪魔者って感じですよね。こういうのって苦手だな。そうですか。僕は特に何もありませんから。もしかして2人のうちのどちらかがおならしたとか。プロデューサー似合ってますか？プロデューサーのセンス時々理解できません。あっ、弟の絵本に出てきた未来人みたいな服です。着るだけで楽しくなれちゃうかも。元気に行きたいところですけど、今日はちょっと難しそうだな。
はい、一生懸命頑張ります。みんなで頑張っちゃいましょう。3 2 1トップアイドル。やりました。キラリキラリ、ずっと中華、地球って輝く光、キラメキラリ、もっともっと、私は私とよびたい、ときめきラリ、キープキュート、鏡を見ればトラブリー。
お疲れ様、翔くん。そうそう、合格おめでとう。テレビ、おとなし君たちと一緒に見ていたよ。さて、そろそろ全国ランキングのコーナードットップ TV が始まるぞ。ああ、全国ランキングのドットップ TV の説明はまだだったね。ドットップ TV では全国のアイドルがリリースした楽曲の売上ランキングチャートが発表されるぞ。このランキングの順位はアイドルアカデミー大賞のノミネートにも関わる大事なものだ。心してチェックしたまえ。さあ、そろそろ始まるぞ。
おめでとう、初ランクインだな。これで君たちのユニットも一人前アイドルの仲間入りだ。これからも頑張ってくれたまえ。ちなみに今日から30週後のランキングチャート順位だが、実はこれがアイドルアカデミー大賞の候補者としてノミネートされるかどうかを決める重要な審査基準なのだよ。そのランキングで20位以内に入ることができれば無事にノミネートされるはずだ。そうです、つまり36週目のランキングで20位以内に入れるかどうかが運命の分かれ道なんです。そのためこの36週目のランキングは運命のランキングとも呼ばれているのだよ。運命のランキングまでの残り活動集は毎朝お知らせしますから、ちゃんと確認してくださいね。うん、その通りだよ。というわけでだ、スケジュールの組み方と楽曲のリリース戦略について私からのアドバイスは必要かな？よし、わかった。ではよく聞いてくれたまえ。基本的に楽曲はランクイン初週に最も売り上げが伸び、その後はどんどん下がっていってしまうものだ。そこで下がり際を見極めて新曲を出し、さらに売り上げを伸ばすのが通常の策だが、実は他にも様々な戦略があるのだよ。例えば落ちた売り上げを復活させるブレイク戦略、売り上げを落とさないようにするキープ戦略、過去の曲、つまり一度プロデュースから外した楽曲の売り上げを復活させるリバイバル戦略などだ。ブレイクはフェス、キープはライブ、リバイバルはオーディションを行うことによって起きる可能性があるようだぞ。まああまり難しく考えなくてもいい。取りたい戦略に合わせてスケジュールを吟味した方が良いというだけだ。そのあたりのことも考えつつスケジュールを組んでくれたまえ。というわけでどうかな。ここまでの説明少々複雑だったが分かってもらえたかね。では来週からもこの調子で頑張ってくれたまえ。うわー、ランクインってなんかすごいかも。アイドルって感じですね。そうですけど、3人でお仕事してるとトップまでググーっていくぞーって気分になります。
ディション合格できてほっとしました。実は私たちもうまくできたかもって話してたんですよ。Thank you.